よし、中書いてる。エブリンが上で待っている。あ、そうっすか。そうなんすか。よし。アイテム言うても別にそんな置いてくほどのもんないよな。よし、なら行くか。そーっと、そーっと、あれ？あ、いなくなってる。ここに誰か辿ったよな。なんやねん。ぶっ飛ばしたろうと思ったのに。敵がいないぞ。鍵を外した。いや、まあ、ちょっとまだこの回もうちょっと探索しよう。絶対になんかいるはずや。あ、ん？ちょっと待てよ。あそこって確か過去編やと入れなかったとこじゃないの？なるほど。甘いわー。あ、一撃？嘘。あ、なんかうまいこと爆発させたらワンパンなんや。ワンパンってワンボムなんや。そうなんや。使ってこ。え、なんかありそうやけどな。マシンガンの弾。んー、こんだけか。ほんまか？ほんまにそれだけか？なんやこのひじきみたいなやつ。ひじきなんちゃう？実は。エブリンの能力、ひじきを自由自在に操るなんじゃない？これも押さへんか。そういえばさ、家の中にあった書類、ファイルの中にさ、あの女が、エブリンを連れてきた、あの子を連れてきたみたいなあったけど、あの女ってミアのことか。ミアがあそこで海にわーって沈んで、で多分エブリンがそのミアを操って、でなんかこう、いやーちょっと事故で流れ着いちゃいまして、助けてもらえませんかねみたいな感じで、こううまいこと取り入ったんやろうな。なにこれ。で、あの家族も全員巻き込んで、えらい目に遭わしたんや。ひど。回る。絵が回る。絵が回るよ。みんな気をつけて。絵が回るよ。こっちは。回らない。絵が回らない。なんなの？どういうこと？あ、わかった。こっちが回るんだったら、こっちと合わせろってことか。じゃあ、これは、こうかな。天才かな。バイオハザードによくあるやつや。金属溶解液をいっぱいもらった。よーし、妖怪のせいなのね。で、なんか声するな。危ない。あれ、こいつ手がない。アホやからかな。ちょっと無駄弾を使ってしまった。確かに頭に当たらんかった弾が結構あった。そういうとこやぞ、ミア。あ、今後ちょっとそういうところをな、うまいこと直していこうな。お、ここ開けれる。よし、行きましょう。もうこの船のありとあらゆる鍵は全て私が解かす。それがこの私、ミア・ウィンタースよ。あ、やった、ロッカーの鍵や。これでマシンガンが手に入る。これは薬液鏡。アイテムがいっぱいになってきたよ。困る、めっちゃ困る。ガンパウダーとか全然いらんのにめっちゃ持ったままやん。くそ。しゃがむ。入ってこれで4回いけるやろ、これで。いや、ちょっと待て。No, no, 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 no. OK? アイテムボックス is 2階。2階にしかない。このアイテムボックス2階にしかない現状。Yeah. おい。割とびっくりした。だからもうあそこは二度と開けない。なんでこれ閉まってくれへんの？勝手に閉まるドアと勝手に閉まらないドアは何なの？
こっちか。ちょっとアイテム整理しよう。みんな聞いて聞いて、エブリンの体組織さ、預けることができへんって言われねんけど。何これ、呪われた装備なの、もしかして。いややわ。めっちゃ嫌やわ。よし、これでまあ空きを作ったから、一応さっきなんか上から落ちてきたやつのとこ見に行く。お前は役に立たなかったって言われたやろな。もういいよ、戻って。もう何してんねん君。困るよ、ちゃんとミヤ君止めてくれないと。ラクーンの悪夢から16年、今も続く生還者の苦悩。まだ苦悩してる。これ誰、ジルかな。16年か。え、ラクーンから脱出したやつなんてそんなに数おったか。おったっけ、主人公一味ぐらいじゃないの。だってあれ結構早い段階で封鎖されたしな。今正直ガンパウダーと薬液組み合わせてハンドガンの弾よりもマシンガンの弾の方が欲しいな。マシンガンが手に入ることが分かったし。これこの状況でヒューズと何やったっけ、ケーブルか、繋いだところで果たしてエレベーター動くか。よーし、とりあえずまああれだよね、マシンガンが欲しいですよね。マシンガンを回収して、めっちゃ血ついてんな。ここでしょ。で船長、ほらボケが、バカ。よし、こんだけ痛めつけといたらもうやろ。もうあいつ無念で成仏もできへんで。んで、ここを鍵で開ける。よく考えたらここにリモコン爆弾もあるから全然気にせず使っていったらよかった。で、ちょっと、うわあ、ちょ、なんか音するなと思ったんや。もうなんか音するけれども、まあ後ろには扉もあるしーって思ってたらめっちゃ開いてた。あー、びっくりした。ここから3階に行くことはできないので、こう2階から階段で上がればいいんかな。じゃあこうして、とりあえず3階に、まずヒューズ、ケーブル、どっちやったっけ、なんか3階の医務室にええもんあるでって書いてあったよね。そこにまず行きましょう。ここからは上がれるよね、3階に。上がってる。エブリンがなんか、エブリンバリケードを敷いてない限り上がれる。このドアなんか、いちいち閉めてた方がいいんかもしれへんな。医務室ってどこや？あ、そっか、コントロールルームの奥が、溶かさないと進めないドアやったから、このドアを、溶かしてぶち破り、ってことか。あ、この先やね。なるほど。そうかそうか。これで。いや、知らん。そんな恨めしい顔されても知らんよ。今のまさかアランやったりせえへんよな。やったとしても全然気にせえへんけど。全く心痛めへんけど。生まれてこの方、心痛めたことないから。ここが、ああ、そうか、ここ、エブリンがぶっ飛ばしたとこやもんな。そして、ミヤもぶっ飛んだとこれ。ん？
ドアないの？ドアないことある？医務室行くのに絶対シャワールーム通っていかなあかんってこと？この船。そんな構造ありえる？まあバイオハザードにはよくあんねんけど、なんで図書室行くのにここ通らなあかんのみたいな。これなんか帰りあたりバーンって開いて、こんにちは、中に実は私がいたんですよ、イエーイ、びっくりしたかいみたいなのがありそうやな。バイオハザードによくあるやつやな。リベレーションズでもあったわ、似たようなやつ。何？こ、ちょっと待て、デブ、この音デブ、急げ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 、あんま戦いたくない。電力ケーブル、よし、え、電力ケーブルを回収したので、ファッキンデブ、マシマシな、うん、ファッキンデブ、おう、うん、え、あれこれ、あ、ここ行き止まってない？おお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 、キバーク、ドンガルガシャン、デブジャマードーン、オーラ、おお逃げろ、うん、よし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 、なんとかなった、予想外やった、まさかデブの方とは。これ回復薬使っちゃうか。これで使ったら、全回復の一個手前まで戻ったってことやな。なんか、黄緑色みたいなやつ。あ、そうや、これキーピックで、あ、キーピック持ってないわ。別に持ってないわ。ここでケーブルを回収したから。ということは、ケーブルはこうか。で、ヒューズはまあ、下やろな。よし。じゃあ下行くか。下って一番最初入ってきた時か。あ、ってことは、這いずり回り野郎がいっぱいいるのでは。ははははは。ははははは。あの時はよくもやってくれたな。もう一匹おるやろ。あは、おお、わしは覚えとるぞ。もう一匹おるやろかい。おーん、こら。わしんとこ挨拶系のどういうことや。おんどれ、おら、おんどれ、ボケ、こら。ようやってくれたの。わしを誰や思うとるんや、ん？で、警備員室セーブ。ああ、最初にハンドガン拾ったとこや。なるほど。ヒューズ、あ、ヒューズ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 、使った、使った、使った。扉開けんのに使った。ああ、ってことは、でも今地図を見てて気づいてんけど、溶かさないと開かないドアが、この奥に。これ？ここには何があるのかな？え、リュックサックや。ああ、やったやった。まあ、別にやけど。そう、あったら嬉しいけど、そこまでやけども。もっと早い段階で来たかった。今、そんなにアイテムに困ってない。リモコン爆弾結構もらえるな。で、ハーブ。マシンガンの弾。おお、いい部屋やった。グッドルームやね。うん。GR や。で、別にこことかももう最初に探索した特攻やよね。じゃあいいよね。うん、ヒューズ回収して、これこれこれ、このヒューズを回収する。で、次にベータエレー、おーおーおー、登れるね。よしよし、これで登れなかったら笑うねんけど、謎解き始まる。で、あ、違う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 、どこ行くねん、行き過ぎや。
で、ここにヒューズをはめれば動くかな、動くわ幸せ。よし、これで地下2階。うん、もうおそらく助かってはないだろう。いざ E さんを助けに行こう。もうあかんやろうな、さすがに。あいつが待ってるよ。ほんまに？ありがとう。めっちゃヒントくれるやんエブリンズヒント。難易度をイージーにした場合だけエブリンが攻略のヒントを教えてくれるよ。あいつが待ってるよ。どんどん先に進んでいこう。使おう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 。おいでおいで。ボーン、バカバカバカアホー。薬液鏡、なんか薬液鏡いっぱい手に入るけど別に。うわ、後ろから来てる。あいつは無視しよう。え、ってかでもイーサどこにいんの。無視しようと思ったけどリモコン爆弾手に入ったから使おう。えい無駄遣いしていく、無駄遣いしていくけど、もしかしてこの先ボス戦がある可能性は十分にあるので、ちょっとやっぱり節約しよう。こいつしつこいな。おおおおお、なんかリモコン爆弾、え、弾、え、なんかいっぱい手に入る。 やばいボス戦かもしれんどうしようリモコン爆弾無駄遣いしちゃった。ハンドガンの弾、どうしようボス戦やこの感じボス戦や。エブリンか、エブリン戦か。そもそもこのゲームラスボス誰になるの。この感じで進んでいったら最終バト、うわ、だってもうハンドガン、マシンガンとかじゃ、マシンガンの弾289発手に入りすぎやろ。こいつを倒すのは2、30発あれば十分って考えたら、こいつをあと10匹倒せる計算。ああ、デブー。しかし今ならデブの横を抜けられる。弾も回収できる。ああ、うー、アイテム欲しい。弾が欲しい。そこの弾が欲しいです。リモコン爆弾を貼り付ける。えい。粘着室、なんかトロフィー開いたよ。よしよし、うん、なんかいや、貴重な経験ができた。貴重な経験をさせてあげようっていうあいつからの優しさやったよきっとな。とかそうとかそう、なんか入ってろ、マグナム入ってろ、アンティークコイン255枚入ってろ。あー、アンティークコインはあったけどアンティークコインはあったけれども1枚だけやった、ケチやな。アイテムアイテム、絶対なんかここにアイテムあるやろ、うん、全然ないわ。ああ、ここ溶かせるやん。うん、今のエブリンの心境たるやあれあれ閉めたぞ、ちゃうわって言いながら閉めたぞあいつ。私のためにやってほしいことがある。なんや、んーなぁ、ランドセル買ってほしいんやろ。わかった。天使のランドセルにしような。じゃあ天使の羽にしよう。うん、イーサン、ん、イーサン、イーサンだよ。誰、イーサン。おー、ジョックや。おい、心配しなくていい、傷つけはしない。大丈夫ジャック。今までずっと自分を抑えられなかった。どういうことだ。殺したかったわけじゃない。マーガレットだって同じだよ。息子のルーカスも、いや、息子のルーカスは趣味でやってる感あったけど、もちろんゾイもそうだ。すべてあの子が、エブリンがやった。あの子は何なんだ、あんたたちに何をした。はあ、まあ、大体予想つくけど、あの子は妙な力を使い俺たちを感染させた。あの子は俺が沼地の船のそばで見つけた。はあ、それから全てが変わった。え、この感じだともうゾイも死んだんかな。人を支配するのか、
いや、正確には違うな。あの子は無理やり心に入り込むんだ。そうなったら、うん、もう抵抗できない。ああ、やっぱいい人やったんやな。一度あの子とつながると自分の感情も抑えられなくなって、その後はもう全く別人になってしまう。宮が送ったメッセージも、まあそうやろうな。仕業か。いいか、あの子はただ自分の家族が欲しいだけだ。エブリンが鍵だ。いいな、お前ならあの子を止められるはずだ。めっちゃキョロキョロしよう。なんで僕がそんなことしなきゃいけないんですかね。家族を自由にしてくれ、お願いだ。なんで僕がそんなことしなきゃいけないんですか。お金もらえるんですか。まあでも、まあ、そりゃそうやろな。やめて、イーサンから離れて。なんで。こいつはお前を愛してない。私が愛させてあげようと。やめて、彼に触らないで。イーサンを傷つけるのは私じゃないって言ったでしょ。彼に何かしたらどうする気。お前はママじゃない。ちょ、親子喧嘩やめて。まず開けて、ここ。早開けて。お、おひさ。あれ、エブリンは。いや、久しぶり。どうして。時間がないの。ここを出て、あなたがあの子を探して。なんで僕がそんなことを。持って行って。なんだ。おい、説明しろよ。おい、何してる。早くここから出て。もうこれ以上耐えられそうにないのよ。あ、顔が老けつつある。よせ。あなたがあの子を殺さなきゃ。やめろ、ダメだ。ミヤ、やめろ。なるほどな。お任せしとけ、わしが全部片付けたる。ということで元に戻ったわけやな。うん、なんもないね。びっくりするわ。リュックサック渡してほしかったな、最後に。あとこれを持って行ってって言いながらリュックサック渡してくれたらめっちゃテンション上がったのに。このクソガキめ、どこに隠れてる。なるほどな。オッケーオッケー、イーサンがやらなあかんことは大体わかったな。で、お前のせいだ。ちょ、めっちゃ訴えかけてくるねんけど、ミヤちゃんは、エブリンが。よいしょ。バズってくる。追跡。なるほど、こっからは、こちら側が追うと。ふざけんなよ、あのクソガキは、ほんまに。こんな目に合わせやがって。もう許さへんぞ。E さんは許さないよ。うん、E さんが言ってたよ、そういう風に。クソガキって言ってたよ。エブリンちゃん。エブリンちゃんのことクソガキ言ってたよ、こいつ。